患者さんからピラミッドのお土産をいただきました。エジプトのお土産です。すごいですよね。本当にすピラミッドやん。ごい。本当にピラミッドです。イノシシの出産。もういいて今村先生何してるんですか？水風船を膨らましてます。はい、やってください。お願いします。イノシシ。出産。フグです。そんなブスか。